何がはぁだよ。バレた。カメラ固定でいいんすか？固定でいい、固定で。こんな感じでいい。だって持っていく？持っていけばいいよ。持っては無理っすよ。Wi-Fi があるんで。うわ、早く溶けよ。寒い。音入ってる？うわ、まだこれだ。音入ってます？まだ、あ、そっか、開いたばっか。うわぁ、マジか、俺やめられない。音入ってます？割れてない？うん、それで行くの？あ、上の方。寒っ！寒っ！いいね。なんで今日？無。行く、オッケー、音。音声大丈夫？映像も大丈夫？寒っ！じゃあ、今から3人で勝負します。一番長く入っていた人が勝ち。寒い。いきます？閲覧50。肩までよ。肩まで？いや、ちょっと、寒くない？肩まではきついって。肩まできつい。肩まで入って。全員肩まで行くの？もう。じゃあ、行きますよ。行きますよ、皆さん。早いって。早いって。寒いんだ、寒い。寒いって。ていうか、いいから出してんな、おい。そう。いや、ちょっと待って。肩まで聞いてないよ。肩までだよね。肩までだって。肩までだよね。肩までだって。いや、寂しさん、一番震えてる。寒い。もうこれ、気合いの勝負ですよね。現勝負。79名さんいらっしゃい。肩までだよ。オッケー、みんな。行きましょう。行っていいっすか、みんな。行くよ。行くよ、みんな。行くよ。なんでそんな行きたがるの？かわいい乙女。ずっと震えてる。じゃあ行くぞみんな。伝説見届けろよ。伝説見届けろよ。行く。ハワイじゃねえわ。オッケー行こう。誰やあのおっさん何してんの？いや、無理もう、あっ、痛いこれ痛いって助けて、これ無理誰か助けて。あ、寒いじゃない、痛い。誰か助けて。筋肉が痛い。あ、ダメだ。めっちゃ寒い。いや、ありえない真冬に。誰か助けて。ありえないってこれ。誰か助けて。あったかい紅茶をお願いします。いや、これ死にますよこれ。ちょっと遠い。遠そうですね。分かったよ。ちょっと遠そうですね。この辺？あの辺がきついなぁ。きついなぁ。そう、ほんとリスナーさんわがまま。ほんとわがまま。これでどうだ？これでどうだ？これでギリ。こんなもんか。オッケー、これで。あの、ほんとにきついなぁ。痛い。どうか見えてる？体勢がやばいや、今日は。温度は高いんだけど。これやばい、海水がやばい。お前は中があったからったのに。やばい。行きます。マうわ早く違う早くずるいよ、お前さあ
違う、一緒じゃないか、おかしいじゃん。何してんの。いや、いいよ、一緒じゃないか、おかしいじゃん。何してんの。何、何で入ってないの。何してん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 の。何が俺の意味だよ。違う、ちょっと俺が気に入って。ダメだよ。早くして。どうしとかないよ。早くして。死ぬって、これ。早く早く。なんで、何してんの。何してんの。すげえ同時じゃん。早いんじゃん、お前ら。早いんじゃないじゃん。ちょっと待って。早く入りたいの、俺。早く入りたいの。早く入りたいの、俺。頼む。ずっと、こんなずっと震えてたくないですか。同時じゃん。いやいや、お前ら、すごい。これ、すごい。いやいや、車の中であんだけ語ってたのに。すごい見られてる。すごい見られてる。それ見られますよ、それ。それ何月だと思ってるんですか。それも覚悟。それ。違う、ちょっと待って、ちょっと待って。ちょっと待って、風がやむまで。もう入ったから、寒いの風が。どんどん体力奪ってくんで。どんどん風が、風が。冷たい。風が。笑わせてたよ。風が。冷たい。俺らは入ってんの。めっちゃ寒いよ。マジで寒いですけど。だからもう入りたいの、俺今。いや、寒いっすよ。寝てるから。いや、ほんと、やりましょう、やりましょう。キム、キム、キム、いいじゃん、風が痛い、風が痛い、風が痛い、二人で。は？いや、もう、何してんの。何、キム、そうだよ、さっき配信したから、今も食えるよ、今も食えるよ、負けない。ないわ、ないわ、ないわ。言ってたよ。じゃあ、うんこ食う対決するか。いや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 、そんな、何言ってんの、ここまで来て、そう。早く終わらせて、早く。俺ら二人、やりましょうよ。いや、いいよ、いいよ、もう、俺たち譲る。俺のもんたち譲るわ、早く。海がトラウマになってる。触んない海。海がトラウマになってるわ。サメさんずっと覚えてんだけど。海が怖いんだよ。じゃあ二人でやりますか。二人で行きますよ。じゃあ同時よ、同時。同時同時。あいつらバカだよな。あいつらバカだよな。もうあいつらバカだよな。あいつらすごいな。バカだよな。いや、俺海が怖いんだ、もう。早く出ろ。早く出ろ。早く出ろ。あ、無理だ。あ、帰るか。出ろ。いや、俺でねえからな。俺は嫌いだ。痛い。あー、寒い。俺帰ろうかな。あのね、すごいやばい、今日の海は。あったけー、太陽ちゃったか。やばいな。無理だよな。大したもんだよ、でも。死ねー。いや、でも大したもんなんじゃない。マジで。あ、やばい、入ってすごい。あいつ、お気に入ってるわ。あいつ、アホだな。うん、バカっぽい顔してるもん。バカですね。あいつ、バカですね。あ、潜ってるじゃん、バカだわ、あいつ。バタフライ泳げるんだね。バタフライやってるわ。うん、でも泳げるんだね。あ、震え止まんない。震え止まんないっすよ。やっば。なんかちょっとかっこいい。なんか、あんなに夏っぽいよね。なんか、あの、007の、ハシノロワイヤルみたいな。夏っぽいよ。あの、かっけえな、あいつ。余裕？じゃあもう一回。もう一回。あ、だったらさ、江ノ島まで泳ぐのも来そうか。ケルキャンピングは。あ、いいじゃん、いいじゃん。江ノ島まで行こうよ。江ノ島行こう。あの橋を泳ぐ。江ノ島まで行こう。いや、若手だから、ここ。一番若手だから。もう俺ら何年もやってるから。あなた、何言って。そうそうそう、美味しい、美味しい。おい、サメ！美味しいよ。何してんの？羨ましいよ、いいな。伝説じゃん、江ノ島まで。いいな、羨ましいな。江ノ島まで行きますわ。うん。やっぱそうっすよね。そうっすよね。いや、羨ましいわ。江ノ島行ってな、俺も。ね、とりあえず、あの橋まで移動だな。何、あいつは何しに行ってんの。行くのかな。もうこのまま行くらしいっすね。行けんの。行けるのかな。悪いけどすごい回だ。アホだなあいつ。
多分賢くねえんだと思う。アホっすね。震え止まんないもん。入ってないよ。いるかと思いましたよ、これ。よく入れましたね、こんなの。夜はね、まあ、ウェットスーツあったから。あ、そうなんですか。まだね。え、聞いてないですけど、ウェットスーツありだったんですか。夜はね、夜は無理だよ。そりゃそうですよね。夜は無理。ウェットスーツな、あ、行ったな、普通に。アホだな、あいつ。結構余裕っぽいな、あれね。あいつアホだわ。何ですかね。そうだな。え、行かないの？え、行かないの？ノーコメント。本日終了って言われてえ？これ本日終了。え？本日終了。いや、マジで死ぬよ、これ。マジで死ぬわ。やれる？あ、甘えなそうなこと言われて。じゃやれるかなと思って。ね、結構余裕そうでしょ。使ってもないで。マジで無理だわ。使ってない。これ。ちょっと。いや、本当に。いや、俺は海が怖い。海怖いっす。怖いよ。これ3回目だよ、今月。さ、怖いに決まってんじゃん。分かってんだもん、俺どんな感じになるか。いや、鮫島さん、リスナーさんからクレーム来てますよ。肩ぐらいは。とりあえず、だから、てるちゃんぴんが江ノ島までを泳ぐらしいので、それで、ほんと許してください。ほんとに、絶対やらせます。あの橋、わかる？あれ？あの橋まで許してください。泳げない大丈夫、言えるな。大丈夫、大丈夫。なんでそんなこと言えるの？意外と浅いから。いや、なんでそんなこと言えるの？その命は大丈夫もんな。すごいな。その命は大丈夫。大丈夫マジ大丈夫ありがとう使ってないもんな使ってないもんなそういうこと使ってないもんなちょっと濡れたぐらいで大丈夫おかしいなと思ったんだよなパンツ持ってこなかったから違うそれは純粋に料理不足でもね時期に海入るのはバカだよバカっすね間違いなくでも今日あったかいもん気温があちょっと夜と違って、はい、夜はすごいあったかいいや、あったかいって言っても、震えは止まんないよ。はい。それは。寒い。じゃ、てるちゃん一回来て。震えてる。だから、とりあえず、チャレンジしよう。やってみなきゃわかんないし。なんでそんなこと言えるの？いや、人の命はいいんだよ。ねえ、人の命はどこにゴミみたいな。そう、全然知らない。ゴミみたいな。だってお前が全然知らない。死ようが何しようが俺には関係ない。もうええやんかって。できるかどうかで俺たちやってきてるもんね。そうですね。もう大昔も。もう全然やってきましたよね。でもあいつすごいよな。すごい。ずっと入ったもんか。あ、そうっすね。勝てねえ、あいつ。大したもんだ。じゃあとりあえず江ノ島まで泳がせるのですいません本当にリスナーさんでも冷たいな今日はやばいわ痛いレベルね今日の水はやばい痛かった夜の方が暖かかったですよねまだいやだからそうなんですよ多分ね夜の水温なんだろうね今巡り巡ってそうなんですよそうなんですよ6時間遅れとかなんですよ多分ねはい夜明けとかなんじゃないはいで、これから温まるんだよね、太陽の高さで。そうそうっす。夕方ぐらいが。がちょうど温かい。ちょうどいいっす。カメラとか向いてるっすよ。向こう。こっち。そうっすね、やっぱ若手に担って俺たちがやったら意味ないんだよもう散々やってきましたもんねもっと汚れ仕事やってんだから、はい、ありがとうございますもう手が震えるんだいや、わかりますわかりますありがとうございますだって乙女って言われてますもん完全に乙女って言われてます
やば。震えが止まんないんだ。うん。いやー、きつかった。ありがとうございます。よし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 。カタカタ言ってます。でも、いやー、すごいな。とりあえず、あの橋まで移動して、うん、とりあえず。そんなことない。いや、でも、やれないの？いや、やれないの？いや、やれないの？いや、全然僕らは怖いっすよね。もう、わけわからなくなってるから、俺。もう、わけわからなくなってるから。そうっすよ。そうっすよ。あ、サメさん、タバコ借りていいっすか、それ。いいっす、いいっす。手が震えて火が通らない。そうそうそう。ありがとうございます。できそう？無理やったら無理やし。ほら、待つ時間ね、仕事場行かなきゃいけないし。そうですね、もう仕事行かないといけないですね。やれんだったらやれるでしょ。いや、違う、それは早くしないと、はい、何言ってんの。僕、会社サボってきてるんで。いや、嘘じゃない、ほんとほんと。いや、あの距離だよ、たった200〜300m だよ、あの橋。200〜300m って言ってるけど、しかも浅いもん。泳げる浅いさん、浅いさん、行けます、行けます、あんな泳げる。浅いさんでも行けるよね。全然行けます、全然行けます。浅井さん、うん、浅井さんだったら多分息継ぎなしで。どうする、どうする。いや、ほんとほんと。だって来た意味がないじゃん。使ってもないからな。いや、でも、お前、ほんとにきつい。いや、きついよ。マジで、あのね、きつい。多分ね、夜より やばいと思う。これね、夜も大概やばかったけど、もっと優しかったような気がする。うん。どうする、どうする。いや、いや、あれ見て。あそこ。あれをできるかどうか。いや、やるってことだよ、これは。いや、やります。彼はやるってことね。じゃあ、用意しましょう。ダメだね。早くしないと。仕事の時間が来る。なんでちょっと頭出したの、これを。コメント、コメント。なんで俺は頭出したの、コメントは。あ、やれってきてますね。いや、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 鮫島さんから、浅井さんっていう名前が来て、見てるのがバレたって。浅井さん、意外と見てるんだって。結構好き。どうする、早く準備して。意外と飲むって見ててもらえてるんだね。リスナーさん待たしてるから。デルタミ頑張れって。頑張れって言われてるから。俺が今、新規のリスナー獲得だよ。見てよ、これ。あの距離だよ。あの距離だ、あの橋。あの、うん、あの橋の下まで砂浜あるから、結構、言っても、江ノ島より。で、あそこ浅い。全然行けますよ、こんなの。700m ぐらいだ。いや、200ぐらい。200ぐらいですよね。いや、もう、ブロックじゃないってあれ。200っすよ。200〜300だよ。あ、いやいや、もう一回ちょっとあそこの橋。200〜300m。あそこまで行くよ。あそこまで行く。橋までは。歩いて。あそこまでは泳げないです、確かに。ていうか、思ったけど、配信者に海似合わねえ。違うね。冬の海はダメ。太陽がまず似合わねえかな、配信者。どうだった？鮫島さんとこのロケーションすごいな。入って誰だ、絵面がすごい。いや、もうあれ、あそこで、もう落ちからすごいな。いや、落ちない。あれ落ちや。あれ落ちや。でも、あそこは余裕だよね。余裕っす。余裕っす。じゃあ、一緒に行く。一緒に。一緒は無理だ。一緒に泳ぐ。それは。行くけど。一緒は無理だって。一緒に行くやったら俺も行くって。ニュースに乗る、ニュース。みんなで行くからこそや。テレビデビュー。みんなで行くよ、あそこまで。テレビデビュー。一緒に泳ごうか。一緒に泳ぐ。一緒に泳ぐ。ガチで。一緒にガチのフレーズ。俺がいい。俺がガチのリアクション。俺がいい。ガチのリアクション。そう、一緒に行くやったら。いや、いいよ。いや、海だ。何言ってんの？このガチのリアクション。もう全然僕らなんて、もう僕らなんて本当に。ロングレース。いやいや、もうだいぶやったし。いつでも立ってる。ああ、いいな、羨ましいな、美味しいな。そういうのあるやん。ずるいよ。そういうのあるから。いやー、ガツンしましたね。今もう、うんこ食ったり、おっさんとディープキスしたり。またにしようって。いや、またもない。ガッタでしょ、ガッタ。ガッタでしょ、明日なんかガッタでしょ。あ、もうないんだよ。意味は待ってくれないんだよ。いや。本当に。じゃあ、今日夜来るの？あ、誰がまた泣きやんか。え？今日夜。今日夜にしましょう、今日夜。今日夜。来れる？和藤さん、うち。あ、行けますよ、じゃあ。本当？終わったら。今日夜。
でも、ちょっと、並んでない。並んでない。夜、カメラ映んなかった。いや、だから、今じゃ今度にしましょうって言ったの。食べちゃうんだよ。移動に失敗忘れてるって言ったの。いや、でも、映してがいれば、照らせるから、ライト買えばいいんだもん。なるほど。早い話。メガライト。昨日の失敗、まるで学んでないの。だって一人だと、それは撮影はできないじゃん。そうですよね。お前、夜は怖いぞ。あ、やばい。あ、手つった。今頃になってきた。手、やばいよ。手つった。手つった。俺もやばい。ここ2日連続手の長くない。手が動かない。動かない。そう。え、なにこれ？マジでやばい。これやばい。後から来る。手がつってる。なにこれ？で、どうすんだよ。夜やめ。手の筋肉固まってるわ。夜やる？いや、だって、またにしようって言ったから。でも、だって沖縄帰っちゃうじゃん。え、ま、来るから。いや、ダメ。もう、そんな夏の海とか余裕じゃん。夏で来るって言ってたよ。元旦。いや、元旦無理だって。元旦無理だって。まさに浜のシャークとか言われまさにサメ島になってくる。いや、どうすんだよ。早くしようよ。いや、俺たちだったらここでね。もう、え、いいんすかみたいなノリですよね。もうここで嫌がりながらもっていうシーンだよね。ですよね、ここは。うまいこと逃れましたね。先輩だなっていうところで。いくら払う？俺も来たから。あ、じゃあ僕、泳がせてもらってもいいですか？あ、いいよ。じゃあ、1万。1本。1本って何だよ。ってこと？上に来たら1万。え？え、サメさんから出るのか？出す。じゃあ行きますよ、僕。本当に？行きます。いや、勇敢。さあ、こうやって行きます。全然行けます。美味しいところ。全然行けます。これでお前言えないからね。え、俺やっていいんすか？お金全然作っていいんすか？いや、だから1万払う。僕みたいなのが全然作っていいんすか？やっていいよ。行く？一緒だったらあれかもね、勇気は。一緒なんてないですよ。僕一人でも全然泳げますよ。あ、じゃあ僕やりますよ。サメちゃんさん、僕やらせてくださいよ。僕やりますよ。いや、ちょっと。僕やりますよ。いや、1万払うから。本番、うんこちびりそう。マジ、うんこちびりそう。お腹下した、今、俺も。お腹下した。うんこ出そうになる。うんこ出そうになる。で、どうする？え ?1 万払う。泳ぎ切ったの。泳ぎ切るのは、まあでも、長くはないよ。長いっすよ。めっちゃ長いっす。めっちゃ長いっすね、サメ島さん、海入ってないから言えるんですよ、それ。サメ島さんだけ入ってないから言えるんですよ。めっちゃ長いっすよ。使っただけじゃないですか。今日お前ら夜の海入るか？なんでそこまで使ってる？夜の海がどんだけ怖いか。しかも一人でやったんだぞ、俺は。確かに。一人は心細い。孤独だぞ。とりあえず車行きますか。車行かないよ。広島のあっちの橋だよ。え、歩いていく。歩いていくの。歩いていくの。え、歩き。まあ1万払います。泳ぎ切ったら。確か。で、往復したら2万ってこと。あ、マジで？往復したら2万。その場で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 か今日。意外とね、浅いあそこ。ただ岩場なのかな。でも砂なのだろうな、多分。生き物は？え？生き物。生き物は魚はいると思う。なんでそんなさ、海だからね。なんでそんなさ、なんでそんなさらっと言えんの。魚はいると思うって。魚は多分いない。多分。クラゲは？クラゲはいない、今の時期は。夏だよね、クラゲは。9月ぐらい。そうっすね。8月の終わりとか。でも大丈夫、沖縄みたいにハブクラゲはいない。おお。でも沖縄の海ってあったかいんでしょ、まだ。沖縄の海は全然。あ、ほんと。じゃあ、沖縄の海で解決はしてあげるよ。全然。もう。でもウェットスーツ着てると余裕なんだよね。ああ、そうっすね。全然。多少寒いぐらい。でもテレチャンビーすげえな。いや、俺ばっか映さないで。ええ。若手だからさ。そうですね。俺がね。これから江ノ島の伸びしろあるから。伸びたくやろ。なんで来たやろ。僕もよく来たね、配信者。みんな成功してんだよ。いや、伸びたやついるんすか？え、伸びた。嘘だ。あれやで。わかっけ。
さあ、俺行こうかな。なんか、若手いじめみたいになったら嫌だから、俺行くわ。あ、ほんと？うん。いや、俺行きますよ。まあ、そうなっちゃうね、結局、ね。うん。なんか、いじめみたいになったら、かわいそうなんで。いや、金に釣られたんだろ。バレた。ねえ、嫌だよね。和道行けって場面でしょ、ここ。和道だったら、和道だったら行けっていう人手を挙げて。正直行けると思う？行けないっすね。行けないけど、やるしかないですよ。まあ。夜にする？それとも夜はすごいよ。なんでさ、お前らふざけんだよ。さっきまでトルチャンピンの時は、やめましょう、止めましょうとか、進めますよとかだったに、俺ってなったら、おい、行け、やれとか、お前ならできるとか言って。何これ？リスナーの言うことはさ、だって、絶対になっちゃうじゃん。まあ、和道ならいいっていう。和道なら死んでもいいっていう。最悪ね。最悪。和道行くなら。今日、太陽は。太陽は暖かいですけど。水はやばいっす、ほんとに。うん。わかったわ、じゃあ俺行くわ。気合い見せるわ。ほんとに？いや、なんか野田はためなんですよ。ああ、一回のリーフのためだから、野田ってワードでちょっと、野田はね、あいつやるんだよなっていう。辛いことやってる。ですよね。彼は。うん。オッケー、俺行くわ。ちょっと、野田っていうワードにちょっとピッキるわ。もちろん、泳ぎ切ったら1万円払いますよ。あ、ありがとうございます。ただ、帰ってきてもらわないと渡せないので。結構上がらない。確かに。往復しないとダメなんだ。いや、まあ、わかんない。上がれるとはもう。とりあえず向こう岸に行って。とりあえず着いたら向こう岸で考えて。わかりました。で、危ないと思ったら引き返して。了解です。危ないと思ったら本当に命取り、もうすぐ。助けようがないから。ですよね。あ、本当だ。短いでしょ。本当だ。だって結構突き出てるもん。うん、無理しないよ。すぐダメだと思ったらすぐ、あ、リタイアするから。うん、その辺は分かってるから、配信者だから。いやーね。意外と分かってるんですよね。いやーね、分かんないと思う。死ぬからね。何個あっても足んないよ。いやー、きついわー。でも、あったかいから。そうっすね。全然、丘があったかいから。うん、これ、夜は雪降りだからね、俺。マジっすか？なんか、もうちょっとあったかかったら、1、2度変わって、外が4度ぐらいだから。やば。出た後が地獄だったよ。じゃあちょっと伝説作るわ。なあ、そうだよね。そうなっちゃうね。リタイアオッケーね。オッケー分かった。オッケー全然。無理だったら無理にしないから。リタイアの場合は、テルチャンピンで俺に5000円ずつ。あ、了解です。オッケーオッケー。そうしましょう、そうしましょう。はい。泳ぎ切ったら俺が1万円。往復は？往復は2万。おぉ。当たり前じゃん。ただ、往復無理だろうな、これ。いや、無理だった場合、ワードが無理だった場合、テルちゃんやってもいいよ。おぉ。ねえ、それは。じゃあ、そうしよう。うん。様子を見てっていうのもあるじゃん。先輩の様子を見て。うん、無理しない。あのね、でもね、意外と土地あったかかったよね。いや俺あったかいって言った時あったじゃん。いや俺、あ、ここあったかいって。足の甲くらいしか使ってない。いや、俺、ここまで入った時に、よく言うわ。と思ったら、トルチャンピンにかけられて。よく言うわ。いや、余裕だったな。めちゃめちゃ寒かったっすよ。頑張れよ。終わったことはやめようよ。そうですね。うん、終わったこと。過去のこと言うのは。そう。今、これからじゃん。これからっすよね。未来だよ、未来。うん。まあ、うんこ食った人が言うのは、説得力が高いよね。俺らできないもん。そう。じゃあ、お前らうんこ食えんのかって話。食える、そうそう、食えませんってなる。そこまで言うんなら、うんこ食えよってなるじゃん。いや、もう食えませんですよ。それだったら俺負ける気しないよ。うんこ早食い対決。うんこ早食いはちょっとあれだけど。いやまあ、でも負けないと思う俺多分。何より手が痛い。やっぱね、鮫島パイセンからね、こうやって劇を飛ばしてもらってるんですから。やっぱ軽装していかないと。意外と。そうっすね、思ってたより。あっちから見ると多分結構、ね、うん、砂浜に被ってんだよ。ですね。いや、わかる。うん、これマジで結構。今も、うん、多分、潮引いてんじゃない？感情が。ああ、確かに。そこですもんね。多分結構浅いと思う。もしかしたら、歩いてる。足ついたまんま。歩いてる。それもありだよ。運も実力のうちだから。いや、海ね、近い人はね、使ってみたらわかるよ。わかる、やばいよ。やばいよ、本当に。あのね、今12月だからね。真冬。7月、5月ぐらいだったらあれだけど。いける？全然いけそうじゃん。全然いけそうな気がしてきたね。全然いけそうじゃない？全然いけそうな気がするけど、さっきの寒さが体が覚えてるから、震えるんすよ。なに、それ、武者震い？武者震いではないよ。
多分死が迫ってくる感じですよね。でも二人笑い笑ってる。俺が入ろうとしたら二人でさ、早くしろよって。いや、なるでしょ、あれは、俺入んなかった。ちょっと長めに。なんで笑顔なの？なんで笑顔なの？笑いじゃん。はい、そこは。てか、ちょっと待って、何が一番面白いって、ちょっと待ってもらっていいですか？え？唇がもう真っ青なの。入ってないのに。入ってないのに。唇真っ青なの。辛いんだ。俺ら唇の色やばいでしょ、今。はい。長く配信やってると辛いな。辛いっすね。辛いことばっかだな。これでドアゴとチュースしたりさ、おっさんとディープキスして。いや俺はあれ一瞬でネタだって分かったけど、いやいややってんの分かったもん。そうっすよね。鮫島さんが詰めたら、いやガチっすよって言わないといけないっていう、お互いネタだと分かってるのに。まあ辛いことばっかだな。辛いことばっかっすね、本当に。やってるジャンピーには試練だ。そうっすよ。でも海綺麗でしょ。海綺麗。海めっちゃ海の綺麗さ異常ですよ。まあ、今日綺麗だね。今日やばいっすね。何これ。ね、荒れてないっす。やばいこれ。荒れてる方が面白かったね。鮫島さんの唇紫だかんね。どうする？僕全然やりますよ、僕。話し合って。てるちゃんの父さん。どうする？任せるよ。とりあえず、向こうはついてから。警察呼ばれた？呼ばれてないよ。大丈夫？海歩いてるのに警察呼ばれるの。入ってても呼ばれないよ。確かに。で、呼んだところで、別に何でもないですよって言えば。ね、別に。確かに。今日は海入ったらダメなんですか、この月って。いや、だって入ってんだ。まあ、サーファー入ってますからね。何が悪いんだって話ですよ。ダメではないけど、普通は入んない。っていう考え。あ、どうもどうも、楽しんでってください。ルールはどういう感じ？ルールはとりあえずだから、向こう岸渡って、あ、でも短そうだな、一回。めっちゃ短い。いやもう入ってる入ってる俺ら。意外と短いな。え、向こうにタッチして帰ってくる感じですか？まあ長さによってはそうなっちゃうね。あ、それでほらね、橋のだいぶ半分ぐらい。あ、確かに確かに。いける全然。今日は干潮なんだろうね今。ですね。多分。余裕じゃんこれ。あの恐怖はちょっと偉いな。いや、めっちゃ痛い。痛かったもん、寒いじゃなくて。寒いじゃなくて痛い。やっと、温まった環境で。うん、だんだん戻ってきた。あの、怖い。恐怖になるだろ、この海の道が。怖い。俺は怖いんだ。もう3回入ってるんですよね。もうそう、3回。やば。でも、あれだね。本当に短い。短いっすね。100メートルぐらいかな。100ないな。100ないっすね。75メーターぐらいっすね。ここら辺だったらきついよ。意外と浅いと思うんだよな。海に浸かった瞬間ダメだっていうのがわかる。わかるよね。ダメだーって。いけるかって思うけど、途中までいけるか。いや、無理だってなんだよ。体が教えてくれる、動かないっていう。そう。なんかね、第六感が働くよね。ダメだよ、危ないよっていう。ですね。うん。あ、でも、あー、微妙。でも、片道じゃないか。往復だからね、これ。いや、でもこれだったらいいよ、片道で。片道でもいいっすか。向こう上がる場所ないじゃん。それだよね。ですね。うん、いや、微妙。いや、結構、短いとはいえ、近くに来ると、わかります、この長さ。どうだろう。微妙なラインですね。ギリギリ微妙は。すごい微妙なラインだね。短いっちゃ短いね、向こうで見たら。そうっすね。いや、これは微妙やな。微妙。問題深さっすね。問題深さ。ここ水温あったかいかもしれない。もしかしたら。どれどれ、ほんと。まあ、無理はしないね。
やまあ浮き輪ぐらいあればね。浮き輪あったら余裕っす。浮き輪あればね。浮き輪用意しとけばよかったな。夜は無理だな、これ。夜無理。うん。え、これやるの？本当に岩でも。やりますよ。大したもんだな。野田に全くないんだ。確かにな。そうだね、パンツは変えた方がいいかも。これどうなんでしょうね、一体。どうするの、テリーちゃん。いや、振ってから。ああ、じゃあ2番手。もう、ギブすることを言いますね。2番手賞金出ないよ。出ないよ。でも、泳ぎ、取っちゃったらもう。取っちゃったら。で、やんなきゃいけないの。え、じゃあカメラお願いします。金だけのカメラダメ。あ、いいっすよ。行ってきます。うん。と、いや、やるんだよ。手加減したら。いや、それじゃあ1万円だよ、言ったら。でも成功した可能性あるから。よしよしよし。あ、やる気満々だ、俺。多分あいつは戻ってくる。あいつは戻ってくる。多分ね、腰ぐらいから。絶対。あ、早いな。絶対戻ってくる。大丈夫、大丈夫。冷静に、冷静に。多分腰だな。うん。あ、でも意外と浅いんだね。はい、意外と浅い。あ、浅い、浅い、浅い。これ、じゃあ僕抜く。あそこまで行っちゃってるもん。ありだ、あれ、全然ありだ。全然ありだよ。ほらほら、もう、あ、浅い。浅いな。いけるよ。走っていけばいけるって、早く。走っていく。行くべきだと思う。浅いもん。いやでもあれ、多分、あのまんまじゃない深さ。で、半分ぐらい行くよ、もう。ほら、早くした方がいいよ。ほら、意外と余裕じゃん。あ、お前、行っときゃよかった。ちょ、待ってよ。行きゃよかったら。いや、これはダメだな。これは、意外と浅い。あ、もうこれ行けちゃうよ。だ半分は行ってるもん。あ、ちょっと深くなったな。あ、一気に。あ、でも。あー、でもいけるな。意外や意外いけるな。これあれか？そうかな。あ、深くなったな。歩いていくのはもうきついと思う。泳がないと。泳いだ。うん。もう あそこまで深くなったら泳がないと。あ、いけちゃうな、これ、はい。戻ってくるパターンやな。いや、いや、だって浅いもん。そうだ。歩けてるもん。ただいきなり深くなるからね、江ノ島って。でもどうなんだろう、意外と向こうの方が深いんだよな。あ、いけるな、これ。いけるな。これは往復か？いや。後々往復になると思うよ。だって上歩いてこなきゃいけなくなるからね、これ。あれ、窓消えた。あ、いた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 。あー、そこから深いんだ。あー。あー、そこから深いんだ。あれ、どう？あれ、溺れたらもう。大丈夫かあれ。今、だいたい多分、胸あたりだよね。うん。あ、でも浅いね。いけるんやな。意外と、意外、あ、もう、もうすぐだよ。あと20メーターないぐらい。15メーターぐらい。でも、進んでない。全然。いや、意外と余裕なんだね。こんな浅いとは思わなかった。多分、往復ですからね。でも帰ってこなきゃいけないからね。どっちしろもう向こうに行ったらもう。もう帰ってくるしかない。もう成功。いや、こっちまで。まあ、どっちみち成功なんですよ。強制的に。強制的に、うん。なんで浅いじゃん。全然。浅いって。浅い。で、お前行くんだよ、2番目。当たり前じゃん、そら。金が取られたからやりませんはダメだよ。それは。それはダメ。え？絶対。あ、着いた。あんな。着いた、着いた。着いた。帰るか。あの、早く用意しないと。それダメだよ、それは。でも、多分、泳いでは帰ってこれないんだと思う。ほら、登ってる。登ってる。何がしたいんだ、あれ。あれ、どうしたんだ？なんか岩の上登ってんな。でも、着いたね、向こうに。いや、大したもんだよ、今度、バッツは。あ、泳ぎ出した。あ、帰ってくる。お、袋、袋。大したもんだよ。浅いからな。もうちょっと深いかなと思ったけど。やっぱ浅いもん。だから橋見ればわかるもん。なんとなく浅そうだな。俺多分これで、これでハンデや。うん、あ、なるほどね。抜かせるこれで多分抜かせれる。余裕戻ってきて。まじ、あ、まあ、だってね、まだ出て10メーターぐらい。結構もたついてるよ。多分抜かせる。彼多分、お、お、お。行きました。
バカが二人目行きました。バカだな、バカはバカだな。あれで余裕で、まあ言っちゃえばね、これもうなんていうんだろう、まあちょっとワルオがね、若干なんか沖に流されそうな、若干沖に行こうとしてますからね、彼は。沖というのか、なんていうのか。いや、まあまあまあ、ああ、でもまあまあ、今、もうちょっとですれ違うぐらいかな。バカだな。バカはバカだな。あ、泳いでる泳いでる。あ、でも意外と浅いんだな。深いのかなと思ったけど。浅いんだ。つまんねえな。ちょっとつまんないね、この結果ね。ちょっとね、モニターが全く見えないんだよ。ちょっと待って、これ止まってんじゃん。あ、止まってないか。ごめんごめんごめん。 あれか、スクリーンセーバーか。窓がね、若干遅いんですよね。ケルチャンピン動きが止まった。あ、でも窓はもう歩いてこれますね、この君。映ってなかったことにしよう。コメントで言ってね、ごめん映ってなかったって。パソコンがシャットアウトして、そうやって言おう。もう一回やらせないとつまんないよ、これ。それで、だってあの浅さだもん。意外と余裕だったっていうね。オチ的には。これはあんま面白くない。俺は行かないよ。だって冷たいもん。だって、12月だぜ。普通に入んないよ。あー、テレチャンピンバカだな、あれ。あ、死にそう。あ、でもなぁ、もう一回はこくか。ちょっと辛いかもなぁ。配信者ってバカだよね。本当に。なんか、パイレーツオブカリビアンみたいになってる。うん。なんだ俺。まあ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 。まあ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 。あの、残念なお知らせ、映像映ってない。なんで？一回落ちたってね。嘘でしょ。そう言ったんだけど、うん、あの、立ち上げた、とりあえず今一回止まっちゃって。嘘でしょ。あの、配信終了しちゃって。嘘でしょ。だいたいあのね、あ、腰ぐらいまでね。映ってなかったの。映ってなかったですね。考えられない。マジかよ。でも、けど余裕だったね。いやいや、死ぬかと思いましたよ、マジで。でも浅かったね。浅かったっすね。うん、マジかよ。いやいや、無理やすんな、無理や。無理やすんな。いや、いいよ、いいよ。いやいやいや、だって、当てやるだけだよ。意外と余裕そうだったよね。伝わらねえな。あまりなんか伝わんねえんだよな。あまりね、なんだろう。あの、大変さが伝わってない。意外と楽そうだったし。マジで、後半、筋肉が固まっていくんですよ。だって、遅くなってるもんね。帰りやばいっす。帰りマジ死ぬかと思います。行きは余裕。行きは余裕でもないですけど、うん、寒いって感じで、うん、帰りは筋肉が固まっていくんですよ。まあね、浅かった。浅いっす、浅いっす。下は砂っす、歩いていきます。あ、ただ波に持ってかれるんで、立ってるのも、立ってるのも弱い。深くなるとね。深くなります、ね。浅ければいいけどね。帰りマジ胸ぐらいまで、はい、この辺っす。胸ぐらいまで。でも浅いな。浅いっす、浅いっす。浅井さんだわ。いつマジで。え、あんま伝わんなかったよ。いや、ねえ。いや、途中からまた映したけど、あまり。マジか。あ、余裕じゃんと思って。ねえ。マジか。余裕に見えたんだよな。ちょっとぬるかったな。いや。まあ、でも約束は約束だ。はい、ね。約束は守る。車の中から戻ったらね。やば。
いや結構余裕でしょ、そうリアクションでしょ。フラフラリアクションでしょ。じゃあじゃあ、じゃあ、いやもう時代伝わんないもんねえ。マジで分かった意味が伝わらないって意味が。寒ー。まあじゃあ寒い。寒い。見てるこっちも寒かった。あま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 あ。なんで言ったんだか分かんないけど。だからすごい爽やかだよね。おお。余裕？余裕？でも浅いんでしょ？浅いっす。いや俺無理だよ、だって全速持ってるし。なんでお前行ったの？全然抜けてないじゃん。どっちがきつかった？さっき。いや俺こっちの方がきつかった。まあ距離あるからね。引き返せないもんね、予習で。あんまりなんか伝わんないんだよな、映像が。いやいやいや意外と、だってね、なんか、あんまり、だって深くないし。いやいやいや。まあ、冷たいのはわかるけど。この辺触ってみてくださいよ。あー、まあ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 。キンキンに冷えてますよ。まあ、そんな冷えてない。いやいやいや。そんな冷えてないよ。じゃあ、大鳥の。いや、違う違う。夜だな、先輩。夜。え？先輩、夜行くんすか？夜。何バターかしら。なんで自分のハードル上げるんですか？いやいや、夜。またそう。いや、夜がホームだなって思って。いやいや、これは違う、甘えだと思う。あったかいもん。お前、デートハートが入るんだと。入ろうや。夜だよ、夜。入りましょうよ。夜2度だよ。入りましょう。いや、夜、夜。とりあえず。いや、夜、無理。それは。ははは？だ、エミ、あんまりなんか。悪くなりますわ。まあ、でも、思ったより距離ある。いや、結構ありますよ。歩けるってのがつまんない。そうっすね。だから泳ぎだったらでもガチで溺れてましたね。ああ、まあ泳ぎは無理だろ。無理っす。あ、足ついたからな。途中で泳いだけどやめたでしょ。はい。ね。無理っす、無理っす。あんま伝わんねえなぁ。まあでもしょうがない。なんでお前裸なんだよ。野球の海ってやばいな。やばいっすね。良い子の皆さんは絶対真似しないでくださいね。こういうことですよね。これはやめた方がいいよ。手続きライターある。大したもんだ。ありがとうございます。大したもんだよ。でもいや、なんか芯から冷えました。あ、12月だもんな。12月だもんな。寒いよ。ありがとうございます。あ、大丈夫大丈夫。いいよ、食べていいか。大丈夫。でも太陽があっていいね。ですね。太陽あってまだ。寒い。あんまり伝わんねえんだよな。どうしたらいいんだこれ。確かに伝わんないですね。伝わんないんだ。あんまりなんか。演技でしょって思ったの。いや、演技じゃないです、演技じゃないです。いや、でもこれでケルチャンピオン伸びる。いや、伸びる伸びる。よくやったわ。大したもんだわ。よくやったわ。何言うんだよ。2枚、3枚目っちゃいいね。多めに買っといてよかったね。いや、いいな、海は。ありがとうございます。でもまあ入ってみるといるからね、普通にさ、ボール持ってね。はい、スタッフありますかね。ね。でも見えるんじゃないかな。砂が。まあしょうがないです。タオルも2枚目っすよね。それ、あーでもうちで洗えないから砂がな。あ、捨てる？まあじゃあこれで家帰って寝て、夜だな。夜やんの？おいおいおい。でもな、
大したもんだ。きついっすよ。でもそれ演技でしょ。また、うまいな。うまい、本当に。俺騙されそうになった。いや、怒りますよ。そろそろ怒りますよ。やってない人間が。いや、きついっすよ、まず。やばい。そういうことにしとこう。本当ですよ。僕、通勤中に、すいません、今日、会社休ませてください、体調悪いんですって、会社の人に電話したら、え、和道さん配信してんの、湘南新宿ラインの駅で見たよとか言って、思いっきり職場の人に見られてるからね、俺。サボりなの、もろバレだからね。やばいよ。俺はな、なるほど。海はやばいな。海は舐めたら舐めっすね、やっぱ。海舐めたら。くるー、頑張ったね。どう画角映ってる。まあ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 。どうだった、これきついよね。どうでした、いや沖縄の海と比べて。もう、海入んないね。そうなるよね。よね俺もそうなってんだ。もう海見たくないもんね。むしろ。俺もこの海の音が嫌だ、波の音が。もう怖くて。怖い、夢に出るよ。怖くて。特に俺は夜の海だから、暗闇が怖くて。ああ、怖い。本当に。うん、見えないっすか、ね、うん、向こうが。全く見えない。どこが陸地かわかんなくなる。本当に。よくやるわ。いやー。大したもんだ。これでまあ、どうだろうな。まあ明日死んでるかもしんない。具合悪くなって。俺はそうなった。でもまあ、言ってもね、この距離だからね。これ2番あったら無理だね。無理っす、無理っす。絶対無理っす。100%。絶対無理っす。多分戻っても来れないと思う。来れないっす。多分。先進者が泳げる距離じゃないですよ。アスリートなら行けますよ。夏だったらね、はい、夏だったら余裕っすよ。余裕で泳げるけど、余裕っす、余裕っす。浮き上がればね、浮き輪もあれば楽っすね。いや、ゴムボート買ってきて沖行くから開けるじゃん、浮き輪で。いや、だってなんか暇じゃない、和子さん帰って帰ってこれないですよ、多分。いや、だから2人いればオールでね、まあ、だってほら、浮かるわけじゃないから、うん、まあ、多分、ずーっと向こうの方行ったら、300メートルぐらい出たら多分無理だと思う。無理。あの多分ね、漁港のヘリぐらいまでは平気だよ。そういうレースしたいな。あー、ゴムボート買ってね。絶対楽しい。そういう企画で。あー、で、ここ、こう行くか。そうそう、ここ、うん、ここをこう。ここいいね。ここね。最悪落ちても足つくし。絶対行けますね。うん、ここならまあ、そんな怖くない。それいいね。ですね。和道さんね、職場行かないって言うんだったらね。今日行きます。なんで？だってもうやばくない？いや、やばいから行くんでしょ。バレてんすよ。会社でサボってるのも。それはね。バレしかなくない。体調悪いって興味してるんですよ。クズだよね。クズですよ、ほんと。そんな風味なんか入ってんの。体調悪いやつがさ、1万円のために海の中行ってたもんさ。アホっすよ、アホ。世話ねえよな。はい。お前何やってんのって話っすよ。本当に。本当に。でもね、これで、一回帰ってまた来るの？いや、来ますよ、全然。配信のためなら。鮫島さんにそう言われたら。何時間ぐらい仕事。仕事夕方までですね。でもこっち来るの6時ぐらいになっちゃいますよ、夕方を。6時か。夜のボート。絵面的に面白くないですよね。そうなっちゃうんだよね。うん。ね、そうだよ。ボートなら余裕でしょ。だって別に浸かるわけじゃないから。ボートはね。ボートは正直余裕だと思うよ。俺は多分有利だと思う。軽いから。確かに。あの、バランス取れるじゃん。多分相当怖いと思うよ。どうします？やります？いや、もう二人に任せます。ボート無理？いや、もう海怖いっすよ。いや、俺も怖いんだよ。俺もすごい怖いっすよ。いや、恐怖は克服しなきゃダメでしょ。もう、うんこ氷方だったら。え？何？うんこか。いや、その方がやめた方がいいと思う。やめた方がいいですね。俺は海は全然いいと思う。あの、確かに入るのは無理。海はもう、海はもう、海はもう、まだ入るのは無理。俺も無理だもん。本当に。もう無理はしないよ。だから、ボートは面白いよね。ボートは面白い。絶対。絵的に。
で、棒ついた、なんかスマホかなんかの買って、うん、で、厚着しないんだもん。お金はあんの？いないことはない。ああ、やっぱ配信で使わないと。エンジンかかりすぎでしょ。なんでえ、だってほら、テンション上がりすぎでしょ。あのね、海が怖いんだよ。君たち、なんで今、俺のレベルまで来たんだよ。いやもう僕は捉えますもん、もうやっすよ。海舐めてたでしょ。舐めてた。正直。舐めてた。いや、正直舐めたでしょ。だから、俺はそれを知ってんだよ、海の怖さを。舐めて入るもんじゃないって、分かってんだよ。イケメン。とりあえずどうするよ。とりあえず僕、職場行きたいっす。いや、それはまあまあまあ、まあ。はい、夕方じゃあな。6時ぐらいでしょ。はい。こっち来るとしたら6時ぐらいになっちゃいますね。ああ。まあ、それまでじゃあ、てるちゃんは髪、髪え髪、髪。一回寝ない、そう、ずっと寝てないから。寝てないじゃん。寝てないよな、ここは。まあな。なんなら一番元気やねん。元気の。俺は元気だよ。元気だって体温もある。ぐっすり寝たの。体温もあるし。なんなら元気だよ。いや、今、ゴムボードできますよ。あれば。僕ら全然寝てないっすよ。またやるかやらないかだよ。だから早い話。全然もう呼ばれたら来ますよ、サムさんに。ワードやりましょう。はい。ボート。夕方6時。ボートどこで売ってんすか？ドンキで売ってんじゃない？あ、売ってるかな？どうなんだ？売ってないか、今の時。はい。アマゾンじゃ今日届かないですね。届かないですよね。ドンキか釣り具屋。あー、釣り具屋ならありそうっすね。釣り具屋ならね。それ止まんないよね。止まんないっす。わかる。職場でもクソ怒られるだろうね、多分ね。職場どれぐらいや、働いて。いや、まだ4ヶ月ぐらいっす。あー。てるちゃんならどうする？今日の状況の職場だったら行かないよね。俺も行かない。俺だったら行かない。絶対行かない。バックレール。いや、行きます行きます、僕は。だってもう分かってるもん。想像つくもん。いやー、行けますよ。ねえ、海入ったよね。はい、言われて。言われます。なんて言うの？首ですよ、首。でしょうね、行かないよ、俺、絶対。分かってるもん。行ったとこで首だし、行かなくても首だし。結果。首ですよ。やっちまったなぁ、と思って。もうそばに高くて。だって配信やって駅で見られてるんですもん。まずいよね。まずいっすよ。それはまずいよね。だって半笑いでしたもん。休むのつって。午後来るよねそれマジでね、こっちの仮病がバレてるわけだから。バレてますよ。もうバックリしかないよね。駅で見たよ、配信してんの。3人ぐらいで。それでも行くの行きますよ。行きます、行きます。大したもんだ。はい。今何時？今12時です。あー。1時に着かなきゃだ。もう行かないとまずい。もう行かないとダメか。すいません。さすがに完全になんか海の匂いした会社に行きますからね、砂つけて。いや、体調悪いっすって言って。でも、それも体調悪くなってたんですか？そうっすね。意味寒くない？大丈夫？いや、寒いっすよ。いや、寒いっすよ。ケルちゃんがめちゃめちゃ寒い。固まってるよ。いや、気になる。なるなる。とりあえず砂浜上がろう。そうっすね。いや、動かないんだよね、筋肉がね。筋肉が固まって動かないですよ。昨日の夜詰まった。これ怖かった。歩けないんだよ。いや、でもまあ、大したもんやね。いや、ね、全然よくない。あの、水に浸かんなければ、はい、全然できる。転覆の恐怖はすごいですよね、その代わり。それはね。はい。早いし転覆しなきゃいけない。はい。だってサーファー、サーファーがさ、はい、長い時間使ってんだから、そんな情けないこと言うなよ。ウェットスーツあるじゃないですか、彼。完全防具っすかね。爆睡っていうか、俺これから仕事なんだけど、職場でくっそ怒られるんだけど。行かない。いや、行きます行きます。これは行かない。もうクソ謝ってきます。なんて言う？あ、いや、もう遊んですいませんって。海入ってすいませんって。まあ、それはな、はい、そうっすね。いや、みんな見てくれてありがとね。最後まで。
今、累計が1700で、アクティブ500っすね。いやー嬉しいっすよ。自分初めて500。伝わってないんだよ。絵面的には余裕そうだった。マックス200だったんで、その遥か前なんで、もう本当嬉しいっすね。本当。はい。余裕そうだったよな。いや、余裕じゃないっすよ。何言ってんすか。あ、もしよかったらフォローしてください。お願いしまーす。そうっすね。大丈夫？なんか今変なおえつが聞こえたんだけど。死にそうな人が一人いるのに。大丈夫かな？全速の人がさ。お疲れっすー。いや、時間はもうとっくに間に合ってないよ。出勤時間大幅に、出勤は10時半っす。ね、今日休ませてくださいって言って。いやいや、配信やってるじゃんっつって。駅で見たよっつって。はい。あ、絶対行った方がいいよ。絶対行った方がいい。これとりあえず羽織って。うん。首に。俺そこまで震えなかったんだな。でも。多分嘘だと思う。演技だと思う。全然分かるのこれやろ。そりゃそうだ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 。テルちゃん、テルちゃん。あれ？あ、落ちた。あ、着いた。テルちゃん、辛いよね。いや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 、顔やばい、顔やばい、顔やばい。顔やばいって。やばいよ。やばいよ、ガチだ。ガチのそれ、ガチのやつじゃん、それ。温泉行った方がいいよ。いやいやいや。それしか買ってないの？あ？コンビの音。大したもんだ。こういうのは夏やろ。そうですね。でも夏やっても面白くないですよね。しかも面白くない。うん。夏が面白くないんですよね。いや、マジで筋肉が固まっていて、もう、痛いっす、痛いっす。結構、楽勝するんだ。全然っすよ。正直でも、ちょっといいんじゃん。いや、ない。ない。やっぱそうだよね。いや、俺のあのリアクションもガチで、ガチっていうのが分かる。本当にやばい、やばい。冬の海やばい。いや、これ多分ほんとに小さい子供だったら死んでますよね。いや、死ぬ死ぬ死ぬ。本当に死んでますよ多分ね。はい。配信者でも弱いやつは死ぬ。確かに、確かに、間違いなく多分行っちゃうよこれ。本当に、いや、多分妻やなら無理やよ。無理っすね。何よりこの風がきついんだよ。あ、わかる。風が吹かなければまだ対応があるんだけど。ちょっと待って待って待って、顔が、顔がさ、いや、もうこれやかって。寝てないもんね。うん、ずーっとこんな感じだもん。ずーっと震えてるもん。カメラ回ってないところで震えてるっていうのはガチだからね。カメラ回ってないところで震えてるのはガチのやつだよこれ。太陽があるからね。まだ。大丈夫。大丈夫本当に。本当大丈夫。本当に唇の色やばいよ。死なないよ。まあそうなるわな。神奈川の海やったんですか。神奈川。いや、もう来たくない、もう来たくない。じゃあね、すごいトラウマを植え付けんだよね。いや、これマジで海怖くなりますね。これはもう怖いの。怖い本当に。よく3回も潜りましたね。いや、無理。うん。よく3回も。全然いい。全然いい。でも、びっくりともしれない。入りたいとも思わないですね。本当に。
いやきつい。いやきつかった。きつい。きつかったって何もしないけど。いやいやいや、これあったかいの飲んどるた。あ、わかる。おしるこ飲みたい。いやいや、時間ないです、僕。とりあえず、何がいっぱいあったんですか？駅、新宿に行ける。大船がいいかな。大船っすか？一本っすか？大船からはそう、多分。はい。どうもです。それはその後、はい、線路を連れてって、はい。まあ、線路入って、お金はあるよ。ラッキー楽勝だったからね。いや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 あざーす鮫島財団から寄付あのかの有名な鮫島財団から。あざーす。まさかやりきるとは思わなかった。もう一度金に目がくらんだこの配信者の金感。花火260発だからやるでしょ。常に僕3発ですからね。これリアルですよね。こういうのこれから頑張りますよ。ちょっと待って、ちょっと待って、おかしい、おかしい、おかしい、絶対嘘、今の、今のカメラ回そうとしたら、絶対嘘、今のは。今のは大げさ。今のはずるい。もう絶対、今絶対、僕はもうついてきましたよ。もう肩ガタガタ言ってて、絶対嘘、今のは。今カメラ回る瞬間に肩動かしてるの。いやいやいや、今もうね、映った瞬間ね。うわ、見られてるって思った瞬間。配信者怖いわ。怖いわ、持ってるわ。こういうとこずるいよね。もう肩こんなんなってたから、こんなんなってたから。もう絶対嘘って思ったもん。絶対嘘。すごい嘘って言えるよね。だって、わざわざ余裕じゃん。いや、俺はもう余裕っすよ。全然余裕っすよ。汚ねえわ。あ、そうっすね。服着るまでっすね。ありがとうございます、花火。本当に今のは大げさだった。本当にない。絶対嘘、絶対嘘、今の。今のはやりすぎ。こんなさ、車で来たらよかったよ、こんな。これは甘いでしょ。確かに歩いてるの距離倍、なんか4倍ぐらいに感じる。あ、来た時はスーッと歩けたけど、足が固まってるから、すげえ遠い。あ、ありがとうみんな、アイテム。ありがとうございます。大事に旅の資金にします。どういうの？ここはもう、まず日本ですね。全都道府県制覇で。はい。来年です。はい。全都道府県の海制覇。プライベートね。趣味みたいな感じで。いやいや。いや。もう海。おかしいでしょ本当に。なんで海絡めてくんの。いやいや、もう突っこけてんじゃん。プライベートとかやんないっすよ、そんな。いや、じゃあプライベートじゃない。配信でやるの。配信でって言えば、いや、僕、ただの旅配信ですよ。全国回るだけですよ。旅配信とかなんかやんないとさ。そうっすね。その各都道、まあね、海のある。全部の海制覇みたいな。とりあえず入る。ああ。あ、ここは暖かいね。楽しいな。ああ。北海道多分死にますよ。ああ、そうっすね。確かに。いや、怖いな。あれ？絶対嘘だよね。だってワドさん絶対ないよ。絶対次やから。いや多分僕撮ってるから。一番脂肪があったからこれ結構痩せてるからね。うん、脂肪の関係ですね多分これ。でも俺そんな震えなかったよ夜で。いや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 、継続違いが全然違うから。え、ここイカ娘のオープニングに出てくる場所なの。ここ何の
なんか、イカ娘っていうアニメのオープニングに出てくる場所みたいですね。へぇー。教えてくれてありがとう。シーガさんいらっしゃい。だいぶ良くなったでしょ、ケルちゃん。だいぶ良くなった。だいぶね。とりあえず死なないかなっていう程度で、まあ、病気になるなって感じですよ。そうだね。まだプレゼントありがとう。とりあえずあとはゴムボートを見つけられる。ですね。ああ。ゴムボートは沖縄の方がいいかな。沖縄行きます？もう。何？行く？住めましょうよ。行く？で、いつ帰るの？あ、じゃあ何？当分帰んない。当分帰んない。車は？もう向こうですか？あ、レンタカーや。あ、レンタカー。沖縄行こうか。沖縄行く？沖縄僕行きたいっすね、一緒にサメさんと。お金なんとか作りますよ、頑張って。ちょっとな、沖縄でゴムボートやったらさ、無理くない？あ、まあ確かになんかバカンスじゃんみたいな空気になりますよね、なんか。そうだ、辛くないと思う。確かに、配信者はやっぱここで北海道行くのが配信者ですよね。北海道辛すぎだろ。ここ、分かった、ここの辛さ。横浜やばいっす。北の辛さ、どんなものか分かる。やばいっす、やばいっす。桁違いだと思うよ。やばいよね。顎が痛えもんな。なんで顎が痛えのかよくわかんねえし。多分ね、2日ぐらいはロレツの真ん中。はい。なんかリンパがパンパンなんすよ。なんだろうこれ。なんか筋肉が動かなくて痛いっす。免疫が落ちてんの、うん、なんかパンパンなんだけど、この辺が。なんか痛いっすね。今日どうする？今日。いや、やんなかったら来る理由もないし。今日やめときます、僕。あ、ほんと？はい。テルチャンピン可愛がってあげてください。サメ島先輩。どうしたらいいんだろう。もうお風呂入ったら、うん。寝たい。うん。新宿帰るわ。なんで？新宿帰るわ。もう嫌だ。うん、新宿帰るわって俺の家だからさ。ええと、知らない。あ、そうなの。じゃあ、お風呂入って帰る。お風呂だけ捨ててましたから。あ、全然それは。じゃあ、お風呂、銭湯でお別れ。いや銭湯じゃないわ。一緒に入る。銭湯じゃないわ。裸の付き合いやっぱ大事ですよ。銭湯じゃないわ。それはいいよ。今、裸の付き合いしちゃうと思ったからな。確かに。裸の付き合いより濃い付き合いですよね。もっと、なんか、すごい、ない、なんか、入った時間長いけど。一緒に死ぬ覚悟っていう。そう。生死を共にしたからね。でも、風邪やって、冷たいですよ。筋肉が痛いですよ。そうですね、神奈川も超おっかないです。死ぬかと思った。なんかこれ変な病気になりそうだな。リンパがいて、とにかく夜とか寝るとき、はい、すごい体熱くなるから。マジっすか。40度ぐらいになるよ。具合悪くないんだけど、こことか首とか下がるとすっごい熱くなって。俺何だろうこれ。これ辛いことじゃないからね。いや、待って、昨日の夜入って家帰って、はい、朝の8時だから多分入ってたら6時間後か5時間後にすっごい体熱くなって、汗が止まんなくなって。やばい、何だろう。多分インフルかなんかかなと思って、夕方ペースが治った。レタリの知れない熱が出てる。だって顔俺いつもと違うでしょ、多分。多分ビフォーアフターで動画検証したら。引き締まる。テルチャンピンと俺の顔絶対違うもん。まあまあ。テルちゃんに至ってはなんかね、やつれてる。ずっと震えてる、あと。うん。
なんだろうここ超いて。すごい寒いよね。寒いっす。すごいな。いや、ここがね、パンパンに腫れてんの、ここは。あー。なんだろう、痛いんすよ。わかんないです。なんか多分、免疫が落ちて、そのなんか、リンパが暴走してるみたいな。リンパが暴走ってなんて。重症っすよ。重症じゃん。痛いんすよ、リンパが。とりあえず車入ろう。そうっすね。おたふくっていうか、ここが痛いの。虫歯じゃないよ。海入った後だよ。あー、コーヒー。コーヒー買おう。マジっすか。あ、小銭あるかな。あ、ないわ。いただきます。あざーす。いただきます。サメさん、コーヒーでいいっすか。ミルクティー。ホット。あ、じゃあこれ、サメさんの分。はい。水温何度だろう、わかんない。江ノ島水温とかで調べてみて。あったかいでしょ。江ノ島水温とかで調べてみて。めっちゃあったかい。めっちゃあったかい。超気持ちいい。やば。千冊？千冊ありますよ。ちょっと崩してもらえる？了解です。ごめん。いいっす。万冊ダメだ。ありがとう。いただきます。いただきます。ごめんなさい。あ、駐車場いくらですか？僕出しますよ。いやいやいや、あ、いいっす、いいっす、いいっすよ。じゃあこれ。あ、いいんすか？うん。ありがとうございます。1万円いただきました。サメ島パイセンから1万円いただきました。あざーす。サメ島財団から貴重なお金が。リスワンよりも貴重なね。リスワンよりも貴重な。サメ島さんから1万円お小遣いもらうっていうのは、これは、ありがとうございます。あれもういっか。ほっぺ腫れてるよね。ここ腫れてるよね。パンパンに腫れてるよね、ここ。ゆるちゃん、役者だね。いやいや沖縄の海で育ってるから。育ってないか、三重か。育ってない、育ってない。いや、まあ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 。どう考えても一時間に合わないじゃん、これ。間に合わないですね。いや、でも、とりあえずやっぱ、誠意見せないと。どうかな。どうですかね。うわ、パンパンに腫れてんだ、ここ。なんだこれ。どうなんだろう、誠意の問題じゃないと思うよ俺は。海見られてなかったらいいですけどね。まあね。いや見られてる。いやもうバレてます。だってこんな見るでしょ。朝配信やってて休みたいとか言ったら。ね、いやじゃあ誠意とかないと思う。誠意とかいややっぱそこで行かないと。いやどうだろう。まあ怒られます。まあね。なんか来てって言われたんでしょ。うん、まあ午後には来てっていうふうに、まあ説教っすね。ああ、今日だから個室に呼び出されますよ。ああ、パンパンに腫れてるよねやっぱ。無茶しちゃいけないね。いや海はやばいわ。テルちゃんビーいるよ。テルちゃん後ろにぐったりしてる。でもあったかいね車ね。あったかいっすあったかいっす。顔色悪いな。顔色悪い。顔色悪いな。顔色悪い。顔色演技やばいやろ。昆虫の顔でしょ、昆虫の顔。顔色は演技できないわ、俺。昆虫の顔だよ、ほんとに。
絶対いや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 言うほど入ってから言ってお断りします。あ、動画になるんで、もしよかったら僕の YouTube あの登録しといてください。そうなのな、あんま映り映えしないんだよな。明日動画になります。撮れ高が良くない。確かに、ね、やっぱカメラマンも追っかけて撮るべきでしたね、これは。ゴムボートだな、そしたらですね、ですね。転覆しないゴムボート。確かに最悪救えるし。そうっすね、うん、もうやんねえよ。本音出た。いや俺はやんないよ、俺はゴムボートだよ。え、何ゴムボートで鮫島さんだけで俺らが泳ぐってこと言ってた。え、何言ってんだ。3人でゴムボートじゃなくて、あ、ないよ3人でゴムボート。びっくりした。いつやんのよ、いつやんのよ。え、いつやんのよ。来年、来年配信サイトないかも。来年かな。まあ絶対あるでしょそれは。いや、ないでしょ。まあもう今日はいいよ。そうっすね、今日はもう、今日はもういいよ。お腹いっぱいだよ。お腹いっぱいですよね。もうじゃあリスナーが見たいとかじゃない、俺たちがお腹いっぱいなんだよ。もうここ行ったくてしょうがないですもん、ここが。あ、いや海は舐めちゃいかんな。そもそも12月の海で泳ぐっていうのもバカなんだよ。そもそも疲れって話ですからね。で仮に釣られたっていうのがね、釣られちゃいましたね。まだね、リアルだよね。リアルですね、本当は。あれ、そうだ、え、往復2万じゃなかったんですか。だから帰ってこれないじゃん。あれ往復って。じゃあ、5000円で1万だよ。あれあれは無理だよ。短かったし、足ついてるし、ね。まあ、そうっすね。そうっすね。待って。確かに確かに。ゲルちゃんに歩いてないのに。確かに確かに。それはダメだよ。確かに。何2万の仕事じゃないよ。確かに。1万でもらいすぎぐらいですよ。5000円だよ。5000円ですよね。うん、本当はてるちゃんどうはどうに5000円ずつと思ったけど、うん、まあ行ったものは行ったものだし、うん、確かに。まあ、和道くんがもしてるちゃんに頑張ったねって言うんだったら、それは。あ、渡します、渡します。分けて構わないから、うん。今渡そう。あら、うん、優しい。ねえ、やっぱみんなで、鮫島パイセンからの援助をいいお金だから。誰がやったのは事実だから。そうそうそう。てるちゃん分けようよ。うん。やっぱさ、いやまあそれは。縁起いいお金だから、うん。やっぱさ、こういうのは分けた方が縁起いいんだよ。まあね、まあね、先輩からのお金だから、うまいもん。いやいやいや、ありがとうございます、鮫島さん。いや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 、やっぱね、俺にはできなかったから、いいそこはね、5000円ね。はい、ですか、じゃあありがとうございます。どうぞ。いや、鮫島さんから、はい、いただきます。どうぞ。いや、よく頑張ったと思うの。ありがとうございます、先輩。頑張ります。頑張ります。でもね、ちょっと演技っぽかったよね。いやテルちゃんのあの最後のは絶対あれは、あれはあれは演技、あれは演技、あれは臭かった。あれはやりすぎ。いやいや、ワルオさんが触れてないのに。いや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 、後半触れが増すの。何が触れたっていう理由ができたやん。あれは絶対嘘だ。あれは嘘、あれは嘘、あれはもうずるい。後半のはやりすぎ。で上がったばっかは分かるよ。うん、上がったばっか震えてないのに、上がってから震えてない。いやいやいや、風が、うん、風が、まあ、風はね、うん、風は確かに。でもな、臭かったな、あれは。あれはちょっと納得いかなかったな。いやー、きついなー。でも楽しかったね、今日ね。やっぱ鮫島さん、なんか和道リスナー的には、鮫島さん見れるっていうのは熱いっすよ。ありがとうございます。いやいや、とんでもないと思った。かわいがっていただいて。いやいやいや、いやでもね、大したもんだよ。いや、きつかったですね。俺たと1万円あげるって言われてもやらなかった。マジっすか。すいません。いやでも若手の1万きついっすよ、やっぱり。やっぱがっつきたい。今稼いでるじゃないですか。今でこそね。僕やっぱ5000円とか1万円でかいんで。ああ。5000円でもやった？5000円でもやりましたね。3000円でもやりましたよ、多分。だから1万っていうのは。ああ、でもそれじゃなかったな、俺も。やっぱ食いたいんで、やっぱり。そうだよね。はい。そうですね、働いてるわけだもんね。そうそうそう。普段飯が食えてないわけだもんね。ですね。配信だけじゃないんで、今やっぱり。お
若手はがっつかないとダメっすよね。若手って年齢じゃないけどね。年齢的に言ったらそうですね。もう6年ぐらいでしょ、配信。配信3年っすか？あ、まだそんなもんなんだ。3年っす、3年っす、僕。あ、じゃあまだ、あ、全然じゃん。そうっすよ。だから、ウナにも、なんか、まだ3年かよ、みたいに。まあ、そうなんだ。はい。じゃあ、3年で何が仕事だよね。ねえ、てるちゃん。確かに。3年、俺3年の時なんか配信1本だったからね。あ、マジっすか？ほんな、保険なんかかけないかけない。すげえ。よし、次何やるか。リスナーにアンケートって。アンケートないでしょ。いやいやいや、それはダメだ。ああ、そういうことか。あの、何したいか。そう。次の企画、募集します。仕事なんかね、てるちゃん、どうよ。こういう守りに入った。仕事は行くって。てるちゃん、どう思う？仕事は行くって。逃げっすよね。甘えだよね。てるちゃんは70円で来てるよ。確かに。気合が違う。さあ、甘えだよ。しかも今行ったとこで結果見えてるじゃん。確かに。いやーでもやっぱ世話になってるんで、はい、うん、やっぱここでブレたらダメですよね、やっぱ。え、てるちゃんどう思う？まあ、ね、配信1本でやってほしい。そうよね、逃げ道与えたら誰だってできるじゃん。いや、そこしっかりやりたいんですよ、やっぱり。いや、しっかりやりたいって。じゃあなんで今日ケビをして海泳いでんだよ、お前。そりゃサメじゃん。しっかりやりたい人間が。しっかりやりたいですよ。しっかりやりたいですけど、うん、やっぱサメ島さんにこういうのって言われたら。いや、でもさ、それはずるいよね、てるちゃん。うん。うん。しっかりやりたいんだったら、ごめんなさい、じゃあ今日夕方行きます。でさ、一本芯の通ったさ、はい、ね、人間でいてほしいわけだ。あ、なに？夕方来るかどうかってことですか？じゃあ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 。夕方じゃないよ。このままサボるかってことですか？若手なんでしょ？いや、若手っつって。てるちゃんはもしそう、同じ立場でどうする？僕はもう飛びますね。飛んで。もう配信やるよ、ね。飛ばない。行く行く。仕事行く。突き抜けるよね。行く。今日は行く。そこで保険かけるのはダメだと思う。いや、保険かないですね。やっぱ世話になってるんで、そこは。やっぱ。筋通しようかな。世話になってるって具体的に何をしてもある？え、まあ、いい会社なんですよ、本当に。障害者の施設なんで。うんうん。うん。やっぱりその、職員業もよくしてるし。融通聞くっていうか、まあ、うん、うん。よくしてくれてるんで。うん。やっぱ行きたいですよ。じゃあなんで今日は海入ったんだよ、君は。具合悪いんじゃなかったのか？ほら、こうやって言われるよね。言われますよね。言われますね。お前じゃあ、ダラムツくんなんだい？いや、もう。いや、そう、世話になってるじゃん。そうだからもう、サメ島さんっていう超おっかない人がいて、なんで俺の名前出すの？それずるいじゃん。サメ島さんって検索していただければわかるんですけど。じゃあなんで、それでなんだ？お前はね、具合悪いって嘘ついて、仕事休んで、世話になってるっておかしくないか？いや、もう本当に言いますよ。サボってました、すいませんって。それは世話になってる人間にやることか？いや、まあ、そうですよね。うん。うん。ねえ。言われてる、サメ島クロスで配信で食うの。いや、食うの難しいよ。本当にそうですよね。本当。本当に。俺だって好きで夜の海入ったわけじゃないから、ね。確かに。うん。いや、でもそれは伝わりますよね、やっぱり。いや、怖いでしょ。うん。いや、もう超怖い。本当怖い。俺もう入れないもん、無理。うん。もうチキンって言われてもいいもん、入れない。うん。もういい。うん。怖い。怖い。本当に怖い。もう波の音が怖い。なかなかでも伝わんないですよね。伝わんない。全く向こう側って。本当にね。本当に。俺見てて分かった。うん、あ、伝わんねえなって、うん。本当に伝わらないんだよ。昼まで伝わんないってことは夜はもっと伝わる。夜は全然伝わってなかった。ただ寒いだろうなとは分かってても。それがめちゃめちゃ面白かった。どれぐらいか分かんない。うん、それが前面白かったです。サメさん。サメさん震え止まったことないよ。サメさん使ってないもん、今日。いやー、まあね、ある意味怖かったけどね。サメ島さんは裸で風に吹かれただけでも。そう、あれは寒かったね。寒い寒いって言ってたもん。太陽があるからまだ、優しかった。うん、外は、うん。海水はやばかった。え、ジョン君どうしたの？静かった。死んだんじゃない？死んでますね。寝てるわ。寝てるわ。完全に寝てるわ。疲れたんだろうね。疲れてますね。寝てないですよ。あー、そうなんだ。え、何？岩戸君家で。いや、30分くらいです、あれ。帰ってきてようやく寝れるって。あー、そうなんだ。はい。だからもう多分40時間ぐらい遅れます。それで、海入ってる。海入ってるんです。よく死ななかったよね。よく入りますよね。うん。てるちゃん寝てます、今。倒れました。あ、そうなんだ。まあ、そうなりますよね。まあ。いや、でも本当にこってことの配信者ですね。喫水の配信者ですね。もうリスナーが喜ぶことは嬉しくてしょうがないでしょ。じゃあ、もっとやってやろうと。喫
期待に応えたくなっちゃうから。なっちゃうね。死ななきゃいいかなって思う。でも最近死ぬかなっていうのも思う。一番ぶっちゃけな話もやばいなと思ったの、うん、何ですか、そのやりすぎっていうかもう死ぬかもっていう、そのもうやめたいっていうか辛いみたいな。いやもう昨日の海、うん、あれは超えない。あ、昨日の海が一番辛い。いやもうね、あれは超えない。おー、うん、多分何も超えないと思う、あれを。あれを上回ることって言ったら、多分、全裸で藤さんと残念。ちょっとそれやらした。さあ、全然うんこくんが。なんでそれやらしたんやって。そう。いや、分け合いたかったね。シェアしたかったんだよ。シェア。シェア。やっぱね、やっぱ今、ほら、ね、シェアだとかいうさ、そういう言葉が流行ってるじゃないの。共感の共有だとかさ、そう。いや、これで言っちゃえば俺たちは絆ができたわけだ。そうですね。うん、そう、うん。海はやばい。この辛さを分かる。分かち合ったわけだよ。うん、いやー、楽しい。やっぱ、辛い、だね、なんだろう、辛いことを避けては通れない。そうですよね。配信業。うん、配信は間違いなくそう。特に配信に関しては、ね、じゃあ、金梅がね、旅館行きました、うん。温泉行きました。そんな誰が見て楽しいの？確かに。自分は楽しいかもしんないけど、見てる側は、つまんないじゃん、合流しても。ほんとそうっすね。俺はそう思うよ。ほんとそうっすね。まあ、だからまあ、多少辛くても、うん、笑えればいいかなって。昔の金梅さんかっこよかったんだよな。かすがいな。なんでもしたもんな。ですよね。やっぱニコ生の時見てるから。わかるわかる。うん、あの時はもう伝説だったもんね。もう幕開ければ満員だったもん。ミラーって、うん、ミラーも満員でどうしよう見れないみたいなさ。だから若い子たち知らないんですよ。知らないんだろうね。だから動画で見てみって言うと、うん、超面白かったって言って。いやもうあれはリアルタイムで感じないと分かんないですよね。あの空気感、金梅が幕開いたらここのやつ踊ったらもうコメントが嵐ですからね。今なんかもうさ、うん、早く枠閉じろよとかさ、うん、ああいう扱いになっちゃうからね。まあ規制とかもあるんだろうな。いやそれは甘えでみんなあるもん。そうっすよね。それはみんな一緒じゃん。そこのギリギリをついてですもんね。 それは甘えだと思うよ。俺は規制がどうこうって別に一人の問題じゃないから。うん、いやまあ、和藤さんお疲れ様でした。あ、とんでもない。どうすんの本当にあなた、配信者としてさ。配信でもうずっとやっときますよ、一緒。それが何？謝りに行くってどういうこと？そういうこと？寝てるちゃん。あ、そうっすね。やっぱ結局そういうことだよね。俺なんか何個の会社をお前裏切ってきたか。配信のために。しかもツイッターでさらされてますからね。本当に不採用ですから。ツイッターの意味が分かんない。おめえのツイート気持ち悪いんだよとか言われて。いや関係ないじゃんって俺。それ関係ねえじゃん、仕事に何の関係ない。いやここで和藤さんのあれが問われんだよ。どうする？いや俺行きますよ、本当仕事は行きます。あ、ブルっちゃって。いやブルってるんじゃないって本当に。サメさんと一緒にいたいっすよ俺は。いや俺はできれば帰ってほしいよ本当に。正直帰るわ。仕事行くわ。なんかありがとうございます。いやとんでもない。はい、またね。はい。クリスマス行きますよ、本当に。あ、全然、お待ちしてますので。はい、守ってね。もちろん、水着持ってきてくださいね、彼女。ちょっと待って、彼女、本当に死ぬから。いや、でも死ななかったじゃん。死ぬから。本当ガリガリだから。あ、痩せるんだ。うん。痩せます、痩せます。もう38キロとかっす。あー、痩せる。ガリガリっす。さあ、テルサンピン、お疲れ。です。ういっす、ういっす。お疲れ様です。サムさん、ありがとうございました。じゃあ、あれ、次枠、どっち開くんですか？どっち誘導すればいいですか？了解です。じゃあ、お疲れ様でーす。多分、てるちゃん、帰るんだもんね。温泉終わったら帰るのか。帰るもんね。了解です。じゃあ、連絡待ってます。了解です。多分、俺のこと怖いんだよ。あ、シートベルト忘れてた。そうだね。あれ、外れない。ごめんなさい。はい。あ、ありがとうございます。じゃあ、気をつけて。よし、頑張ります。はい。よし、ありがとうございます。ありがとうございます。すいません、お小遣いまでいただいて。いやいや、もうとんでもない。いや、有限実行だ。よし。はい。じゃあね。ありがとうございます。お疲れ様でーす。あ、ごめんなさい。よし。いやー、どうだった？楽しんだ人手挙げて、笑ったわっていう人。ごめん、コメント全然見れてなかったから。コメント全然見れてなかった。面白かった？
和道の枠にしては笑えた。もう超パンパン、パンパン。笑えた？よかった。もし笑ってくれた人フォローしてください。お願いします。はい。半年に一回は体張りますんでね。普段雑談配信者ですけど。うん。フォローしてくれた人ありがとう。風船チョコありがとう。楽しかったね。やっぱサメさん面白いね。うん。ありがとう、みんな手を挙げてくれて。ぜひフォローしてってください。で、今日の動画 YouTube に上げますので、僕の YouTube、登録しておいてください。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前。バットボタン押してんだよ、もう。